それでは、自民党、総理の総理、対面よりアジアカルトプロジェクト2020の開催について、ご説明申し上げます。はい、次に会津町中アウトプロジェクト2020の開催についてご説明いたします。会津町中アウトプロジェクト2020につきましては、秋の恒例イベントとして今年度で8回目を迎えますが、今年は10月3日土曜日から11月3日火曜までの32日間、会津稽古堂や会津若松市文化センターなどのほか、市内の蔵や歴史的建造物などで全国漆芸大学や地元会津の漆芸作品、県内外に活躍する会津地域、県ゆかりの若手技術作家による作品展示などの芸術作品展を開催し、市民や観光客の方々が気軽に芸術に触れる機会を提供いたします。新型コロナウイルス感染症の感染拡大を受け、さまざまな社会活動が自粛、制限されるなど、不安な日々を来る中、こうした時期だからこそ、私たちの心を癒し、豊かな想像力を育み、希望や夢を描く力を与えてくれるアートの力が必要であると考え、展示会場を絞り、感染対策を実施した上で開催をいたします。今年は、つなぐをテーマに、先人たちと次世代へのつながりに思いを寄せ、明日への希望につながるような人間とアートの可能性を探求いたします。特徴的な取り組みといたしましては、新型コロナウイルスの影響による新しい生活様式を意識した作品の制作や情報発信を予定しております。具体的には、アイヌ式協同組合青年部の協力によるプロジェクトがあり、今年は蒲生の千里入部430年の節目であることから、茶人であり、キリシタン大名という一面に注目し、南蛮漆器の要素を取り入れた屋外での使用を想定した野立て向けの茶道具を制作いたしました。また、地元の芸術家の協力をいただきながら、中学校の生徒との特別企画として、生徒の皆さんによるライブペインティングのワークショップを実施し、出来上がった作品を展示いたします。さらには、特別企画として、実際に展示会場にお越しいただけない方にも楽しんでいただけるよう、国内屈指のバンドネオン奏者の演奏に合わせて、地元芸術家がライブペインティングを行った様子を撮影し、映像作品としてホームページで発表いたします。いずれも人と人とのつながりを大切にしながら、コロナ禍の中で新しいアートやものづくりの表現方法として取り組んでおります。この他にも例年通り、全国の漆芸大学の先生や学生の皆さんによる漆のアート作品展示や、会津工芸振興会による作品展示、県内外で活躍する福島、会津ゆかりの美術家による作品展なども開催いたします。10月1日号の指定ダイブには、イベントの詳細な内容とマップを掲載したパンフレットを織り込み、全国配布いたしますので、平日の秋に繰り広げられる漆とアートのコラボレーションをぜひお楽しみいただきたいと思います。